BTM です。よろしくお願いいたします。はい、今回ちょっとラジオじゃないんですけども、ちょっといつもと思考を変えて、以前ラジオでBTM に今後どんなことやってもらいたいですかっていう、なんていうのかな、そういうのを募集した時があったんですけど、その時にオーディオコメンタリーとか面白そうじゃないですかっていうのがあったんですね。その Perfume の映像作品、ライブ映像とかの DVD とかブルーレイの作品を見ながら、なんかオーディオコメンタリーをするっていう、なんかそういうのがあったんですよ。なので今回はその Perfume のライブ DVD ではないんですけども、最近皆さんにご協力いただいてできたみんなで作る P10 パフクラメダレーのオーディオコメンタリーをやっちゃおうかなと思いまして、こういうのを収録しております。で、オーディオコメンタリーってやっぱ尺があるじゃないですか。なのでその尺のうちにその喋りきれるかどうかっていうのがちょっと私の中では不安なんですけども、まあちょっとこぼれ話とかなんかそういう言えなかったことはまあラジオとかでゆっくり話せたらなと思ってますが、まあオーディオコメンタリーなのでなんかワクワクできそうなようなことを言いながらやっていこうかなと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。それでみんなで作る P10 パフクラメドレーの音声はちょっと今回ちょっと流さないで、もう私の声オンリーとバックミュージックオンリーでちょっとやらせていただこうかなと思いますが、あとね、映像は流したいと思いますので、そこは皆さんそこ見ながら、あ、ここの曲この曲だなっていうのを見ながらやっていただけたらなと思いますので、ちょっとすいません、そこご了承いただけたらなと思います。それでは早速ですか、やっていきたいと思います。それではスタート。はい、エレクトロワールドが始まりました。ロゴが出てきましたね。ロゴが出てますね。はい、ここでパイプレゼントバイパイユーム PDM。 はい、エレクトロワールド、はい、いいですね。はい、We are Perfume。ここら辺はリフレームをイメージして作りました。もうね、詳細はラジオでいっぱい話すと思うんですけども、もういろんな思いを込めたバッドコでございます。はい、かっこいいな、自分で作ってなんだよだけど。はい、ご名言、私たちできること名言。はい、エレクトロワールド、ここはですね、もう完全にもうリフレームのオープニング調に作っております。もうで、エレクトロワールドやっぱり冒頭に持ってきたのが今回のセトリを全部並べて、曲たちを並べて、どれをね頭に持ってこようかなと思ったんですね。そしたらやっぱりこんな感じはもうエレクトロワールドしかないじゃろっていう判断になって、エレクトロワールドになりました。いいね、やっぱりエレクトロワールドはやっぱり不明じゃん。ね、いい名曲だよね、本当にいいね。このノッチノッチいいね。はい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 、ゲーム来ました。ゲーム来たね。このゲームのねロゴあると思うんですけどもね、このゲームね
ロゴの周りでこうやってなんかいっぱい線がビュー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 とかなってるんですけども、これ全部波形なんですよ。なのでちゃんとね、その場の音の波形をちゃんとこのゲームのロゴの周りになってるんですね。ちょっと細かいゲームでちゃんと仕込んでますよ。ゲームのライブの後ろとかに映ってる映像をちょっとイメージして作ってみました。はい。でこのゲームももうちょっと本当にね、リミックスしたっていうか、もうちょっといじくったバージョンを作ってたんですけども、もう素直に行こうっていうことで、素直な形でこのまっすぐなねバージョンで収録をしてるんですけどもね、もっと本当はもうちょっとね、1番が入ってたり2番が入り組んでたりとかしてたんですけども、もうシンプルにしました。でこの後ね、ちょっとね、代々木ディスコの代々木のね、ディスコのね、代々木ディスコミックスをオマージュした感じのミックスにしております。ここですね。でちょっと藤棚ガールも入ったりとかしてますね。でここね、はい、もうすぐ来るよ、もうすぐ来るよ、はい、ボスできたー、ボーってなってるんですけど、こちらボーって言ってるんですね。こちらボーって、ちょっとねセラミックガールをイメージしてます。ここで再生で再生ですね。はい、このなんでここの再生がね、うまい感じにねゲームとつながったのでね、ちょっとね詳細はねラジオで話しておりますが、はい、このね曲のね編集の仕方もかなりこだわって作ってます。でここね、この再生のここね、限界のとこのね、ここのね、ここね、リミックスしてるんですよ。なのでね、ここしか聞けないですよ、このリミックスは。このバージョンはここでしか聞かないですよ。はい、もう。ね、もうやっぱね、再生って今のとこ最新曲じゃないですか。だから、最新曲なのにこんなに人気があるんだっていうくらいの人気曲ですよね。本当にこのね再生、あ、ここのね、このアウトロがいいんですよ。このアウトロが私大好きで、このアウトロが大好きすぎてメドレーを長く使ったっていう感じなんですよ。もうここのアウトロが好きなんです、私。再生っていうところが本当に良くて、あとねデュールルルルルの子もいいんですけど、はいはいはい、ここから、はい、大蛇花へ来ました。こちら大蛇花へもですね、映像はもう大蛇花の後ろの映像をモチーフにした映像作りをしてますね。で大蛇花へももうキーとなるところを抜き取った感じのメドレーの仕上がりになってます。このね、この映像がすごくいいんですよ、大丈夫ないって。もう大好きですね、この映像。はい。でもこの大丈夫ないはもともとフェイクイットミラクルウォーカー、大丈夫なんで、ほんとこの順番で入れる予定だったんですよ、再生以降は。だけどちょっといろいろ苦節があって、大丈夫なんはここに持ってきました。はい、ミラクルウォーカー来ました。みんな大好き、ミラクルウォーカー。もう本当にミラクルウォーカーは神曲です。でね、もうミラクルウォーカーだけね、このメドレーの中でもね、ちょっと異質な存在で、ほんと繋げるのが大変だったんですよ。やっぱりノッチのあそこがやっぱりみんな好きだから、ここのね一番は絶対入れなきゃいけないとこですね、メドレーの中でも。はい、みんなもうすぐ来るよ、もうすぐ来るよ、もうすぐ来るよ、みんなが好きなやつがもうすぐ来るよ。もうね、ここね、ミラクルウォーカーは本当にメドレーの中でも異質な曲だったから、一生懸命存在価値を
あげましたね。はい、来たミラコで、このね、あーちゃんの君の迷宮でもね、ここも好きなんですよ。このね、あーちゃんのミンクもね、なのでここは絶対入れようと思って入れました。はい、フェイクイット、こちらフェイクイットはですね、もうあのミラクルウォーカーとパラワーバーンスを考えながらここを選びました。もうね、なんかね、ミラクルウォーカーとフェイクイットって結構ね、音が喧嘩するんですよ。音が喧嘩するっていうか、あの合わないんですよね。なのでここをつなげるのが本当に試行錯誤しました。ミラクルウォーカーって落ち着くとこは落ち着くんですよ。だけどフェイクイットってもういきなりずっとバーレッペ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 じゃないですか。だから本当に難しかった。だからフェイクイットはもう要所が入った後半あたりがいいかなと思って、後半あたりに使ってます。あー、いいね、このミュージックビデオいいですね。今は亡き横浜ベリッツ、このマトリックスね。はい、ラブフール。今さっき分かりました。AAKL って出たんです。この後もね、文字が出るんですけどね。はい、PERFUME。メドレーって出るんです。細かい芸なんですけどね、ここまでちゃんと考えて作ってます。今さっきのシーンめっちゃ作るので時間かかりました、本当に。うん、で、777色は本当にあの CM の映像が本当に素敵な映像で、もう Perfume 3人のもう素敵なところを詰め込んだ映像になってるので、もう大好きでこれも使いました。で、777色はもうこのタイミングに絶対入れようと思いましたね。フェイクイットの後がいいかなと思って、フェイクイットとね、その後に相性が良くて、いいですね、やっぱり777色。ここね、このつなげ方も気に入ってるんです、私。自分で作って気に入ってるんですけど。で、このジェニア動き斜めはやっぱりコール&レスポンスが一番重要な曲なので、ここね、この映像も注目していただけたらね、はい、ノッチーって出るんですよ、ここ。ね、やっぱりね、このコール&レスポンスが大事な曲なので、絶対ここのね、1番は必ず入れないといけないだろうなと思ってこういう編集をしています。でもジェニア動き斜めもね、もともともうちょっとリミックスしてたんですけど、でもやっぱりなんていうのかな、もうみんな慣れたジェニア動き斜めで、みんな盛り上がれるジェニア動き斜めがいいだろうということで、もうそのまんまに戻しましたね。もともともうちょっとリミックスしてたバージョンを入れてたんですけども、元のバージョンに戻しました。はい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 って言いたくなるね、ここ。はい、ここ I still love you とね、リニアモーターガール、そして Perfume で、ここもね、ある一ネタを入れてるので、ここはラジオで詳細を言ってるので、ぜひラジオを聞いていただけたらなと思います。で、この Perfume の曲にもノッチ、あーちゃん、ゆかちゃんっていうところがあるんですけども、それはもうジェニックミネラメでやってるから、パフュームやったらやっぱりこのパッパッパッパーのがやっぱり大事だなと思ったので、ここを中心に入れてますね。このここのね、みんなの掛け合いがやっぱ一番大事だと思うので、いいね。は
い、パーフェクトスターパーフェクトスタール来ました。こちらはですね、本当はPerfumeとパーフェクトスターパーフェクトスタールの間に本当はパピーラブも入る予定だったんですけど、ちょっと諸事情で入れることができなくなっちゃったんですね。で、パーフェクトスターパーフェクトスタールもちょこっとだけリミックスを後半あたりしてます。で、映像は全体的に波形ばっかりのやつにしております。ここね、ある映像だけ残してって全部波形なんですよね。全部波形です。だから線がぐちゃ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 ってやってるやつ以外は全部波形なんですね。で、ちゃんとこの波形もちゃんとパーフェクトスターパーフェクトスタイルにちゃんと合ってますよ。で、この映像はファンサービスビターの映像なんですけども、やっぱりパーフェクトスターパーフェクトスタイルはやっぱこの時の映像が一番私は好きですね。なので、まあ、これが、しかもダンスもこれが一番見えやすいので、これにしてみました。で、やっぱりこの時代の Perfume が歌うことによって、なんかますますパーフェクトスターパーフェクトスタイルはなんか意味が込められた感じですね。あ、ここですね、ここリミックスしてますね。ここ冒頭の部分なんですけど、ボーカル強調と、はい、ここからもう最後に一気にいくんです。で、裏側にちょこっとだけワンダーツーが流れるというね、ちょっと粋な演出じゃないけど、粋なリミックスじゃないけど、個人的に気に入ってるリミックスです。はい、もうここチャレンジャー来ましたね。チャレンジャーは本当にリフレーム2019年をのやつをもうまんま再現してみました。あ、いいね、このね、真似、はい、来ました。で、リフレームね、本当にリフレームだからチャレンジャーはもう完全に変なにいじくりましたらなんかいけないなと思ったんですね、曲的にも。なので、もう Perfume が実際に披露したバージョンをもうそのまま流すことが一番ベストだなという判断をして、こういう収録になりました。で、演奏に関してはもうザ・シンプル。もうね、チャレンジャーに関してはほんと3人のパフォーマンスだけで成り立ってるので、なので、もうこの四角の波形ね、この四角、これも波形なんですけども、この四角の波形だけでもう全然いいだろうと思って、こういうシンプルにしてみました。いかがでしょうかね、これね、いいね。このリフレーム2019年の映像が本当にね、カメラワークが本当に最高なんですよ。もうシンプルイズベストのね、カメラワークで、もう Perfumeのカメラワークって本当これぐらい少なくていいんですよね。で、このね、後ろの黒加減が本当にいいんですね。なので、この映像を選びました。ミュージックビデオも選ぼうかなって、もう使おうかなと思ったんですけど、なんかミュージックビデオを入れたらなんかなんていうのかな、バランスがバラバラになりそうで、もうリフレームのライブ映像のみにしてみました。ね、もうチャレンジャーもね、本当にいろんな意味が込められた曲だと思うので、もうこの曲は本当に Perfume の大事な曲になったんじゃないかなと思いますね。で、ここまでね、ランキングにも10位以内に入ってくるっていう人気曲になったし、いいですね。もうね、自分でこのシンプルイザベストに接して本当正解だなと思いますね。皆さんもこのシンプルイザベストの意味をね、なんか伝わったらいいなと思いますね。はい、っていうメドレーはこれで終了って形ですね。
い、ここエンドロールが来ました。エンドロールです。ここはドリームランドですね。ドリームランドも意外にすごい支持率が高い曲なんですけども、エンディング曲は何がいいかなと思ったんですね。エンドロールに流れる曲何がいいかなと思ってたら、やっぱりこの曲かなと思ってこの曲にしました。だけどPerfumeのライブのエンドロールが流れる時ってオフボーカルなやつが流れるんですね。なのでなんていうのかな、そのオフボーカルのバージョンがドリームランドはないので、音源化されてないので自分で作ってみました。なのでボーカルを本当抜き取りましたね、これだけ。だからちょこっとだけボーカルがなんかちょっとかすかに聞こえてくるんですけども、自分ができる範囲のボーカルを除去やってみました。でここね、今回のバフェクラメドレーに参加してくれた皆様の、ね、名前をダーンと、ね、ありがとうの気持ちを込めて載せてます。本当にたくさんの方に参加していただいて本当に嬉しかったです。ここまで皆様に参加していただけると思っていなかったので本当にびっくりしました。素敵になって本当に良かったと思います。ここまで参加してくれたので本当になんかやって良かったなとすごく思いました。で後々に自分も投票すればよかったなと思ったんですよね。自分のやつも投票すればよかったなと思ったんですけど、それも遅しだったんですけどね、はい。まあ自分が投票したことによってね、そんなにプラスされるわけではないんですけどもね。でもね、次回まあこういう企画があったら、まあ自分も投票してみようかなと、自分のやつに投票してみようかなと思いましたね。はい、ということでスペシャルサンクスで Perfume All Fans とでこの映像を見てる方々ということで書かせていただきました。はい、ね、でこのね、このドリームランド最後は Come Again と言うんですね。ちょっと粋な演出してみました。でこれ Thank You と最後になりましたね。ということで以上となります。いかがだったでしょうかね。はい、皆さんもう自分でもなんかもう本当に思い出になった、思い出が深くなったメドレーだったので、本当に皆さんに愛されるメドレーになったらいいなと思います。なのでね、もしよかったらこのメドレーを皆さん踊って YouTube とかに投稿してくれたら嬉しいなとか思うんですね。なのでぜひ皆さん踊ってみてください。私も見てみたいんですよ。いろんなFerfumeファンの人たちがこのメドレーを踊ってみた映像を見てみたいです。ぜひともそういう映像を見てみたいので、ぜひそういうお便りもお待ちしておりますのでね、ぜひ送ってください。ぜひ踊ってみてくださいね、みんな、このメドレー。はい、というわけでね、ちょっと新たな試みということでオーディオコメンタリーやってみました。いかがだったでしょうか。またいずれね、なんかライブ映像とか、なんか32倍速とかやってみたいですね。なので、このシリーズは今後もやっていこうかなと思います。で今回オーディオコメンタリーではなんか喋りきれなかったところもあるので、そこはPerfumePTM ラジオ6回目でいろいろ話すので、ぜひとも皆さん6回目見に来てください。ということで PerfumePTM でした。ありがとうございました。